9分でわかる手取川の戦い。9、数で勝る織田軍ですが、体制が整わすぎたためあっという間に蹴散らされていきます。勝家は手取川を渡河するよう指示。ところが大混乱しているのと、手取川のコンディションが最悪だったため渡河できないものが続出。溺死したり、上杉兵に討ち取られたりしました。情報がない中、手取川を渡河したのは完全に間違いだったのです。織田軍は多くの犠牲を出しましたが、勝家をはじめとする名だたる将たちは生還することができました。謙信は織田軍を追い打ちすることなく七尾城に戻り、その後能登の国と加賀の国を支配地域にすることができました。